ブラッキー・ローレスはアメリカのロックミュージシャン。ニューヨーク・シュスタテン・アイランド出身。本名スティーブン・エドワード・ズレン。1975年にロサンゼルスに移りバンド活動を開始。ジョニー・サンダースだった後のニューヨーク・ドールズに短期間在籍した後、1976年には、 元ニューヨークドールズのアーサー・ケイン率いるキラー・ケインバンドにブラッキー・ゴー・ゼマン名義で参加リードボーカルとギターを担当した。また、無名時代にはモトリー・クルー結成前のニッキー・シックスとバンドを組んでいたこともある。WASP1982 年ヘビーメタルバンド WASP を結成。当初は リードボーカルとベースを担当していたが、ランディ・パイパーの脱退に伴いベースから、リズムギターにパートを変更した。以来何度もメンバーチェンジを繰り返しながらも、現在までバンドの中心人物として、作詞、作曲、バンドイメージの演出も、すべて手がけている。190センチメートル以上の長身であり、自身の出自は、ネイティブアメリカンにルーツを持つと述べている。 ありがとうございます。